極上のウィニングイレブンエンターテインメントをこれからお見せしましょう。来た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 チャマくんちチャンネルバーチャマでございます。無課金アカウントの方お楽しみいただいてありがとうございます。で、本アカガチスカの方なんですが、ガチスカの方の動画も上げてほしいというキッズからの悲しい DM が毎晩毎晩たくさん届きます。ですのでガチスカの方の企画も考えました。去年僕はレート3200まで行きました。なので今年もその3200を超えようと思います。だけど無課金の方の編集も力を入れてしまっているので頑張らないと届かないペースということになってしまいます。なのでもう一回も負けないぞという気持ちを込めて選手放出、そういうルールでガチガチの緊張感の中でガチスカをやっていきたいと思います。ボンバーしてください。はい、これが今現在のチャマのガチスカとなっております。この中からルーレットで1人決められた人がターゲットになり、今からする試合で負けたらその人は即刻放出となります。トレーナーにもなりません、放出です。では行きましょう。まあ、こういうことをすると、おいチャマ、ウイレの愛はなくなったのかとか、頭がおかしくなったんじゃないかと思われるかもしれませんが、僕はただただこの時期イベントガチャもない中、ウイニングイレブンの動画を楽しんでいただくために極限の状態においてお腹をプルプル、右っちをパンパン震わせたいだけなのです。ここにいる選手は全員愛情を持って使って、レベマムにもして、能力の特徴も言えるぐらい大好きな選手たちです。一人として売りたくはありません。でもそのプレッシャーをかけてさらに強くなる、高みに行く、そして来年こそ世界大会に行く、それが目標でございます。さあここにルーレット入力、さあここに、今スカッドに入っている選手の名前が全部入っているルーレットを作りました。ここを押して止まった選手が今回のターゲットになります。一発目ルンゲ逃げ、こんな感じで決めていきます。さあ誰になるのか、こっからもう気になっていく、ウルトラデスガチャでございます。いきましょう、頼む、誰だ誰だ、ビエラでございます。ビエラ、まあ普通のアイコニックではないとは言いつつ、かなりのあの要、かなりの要でございます。まあ普通に痛いです。今現在レーティング2129です。さ、今ねここ何試合かやっておりました。2150まであったのが、かなりね今日調子が悪いので21ほど落としております。思いつきなので途中ルール変わるかもしれませんが、応援してください。熱い気持ちで鞭を打ってください。マッチングボンバーレッツゴー。さあかなりの極限の中マッチングしております。こんなに緊張感のあるウイレは人生で初めてございます。初めてでございます。噛んでしまいました。この緊張に打ち勝ち、本物の強さを手に入れることができるか、いざジャマ勝負の時でございます。現在この間調べましたら、去年1年間で、ざっくり課金180万しておりました。2020に関して言うと多分、まあもう70から80ぐらいは課金してるはずです。その70、80の課金の上に立つ僕が選んだトップ17名 CMF の中ではトップ3に入るビエラの首元にナイフが刺さっている状態です。もう逃げ出したい気持ちでいっぱいです。来ました、お願いします。898、結構強いですね。どうだ、めちゃくちゃ勝ってる、ボンバーボンバー、めちゃくちゃ勝ってますね。まあかレートで言えば格下ですが、勝率は 47%、 5連勝してます。まあ、平均得点は 2.36、 得点力は低いが平均して 1.87 はこのレートにしては低い方だと思うんで、守備が固めのおじさんです、ディエゴ・シメオネ。多分リトリートで来るでしょう。バティスータルンメニゲと思います。相手はどんなルンマ、バラン、オーイエ、なんかオーイエも強いという人もいる、弱い人もいる。絶対に勝ちます。勝利だけを目指す、集中させていただき、そしてここからはシャマの気持ちが高ぶったシーンだけを厳選して、だいぶカットを入れた編集にしたいと思いますんで、ぜひ1秒1秒お楽しみください。極上のウイレエンターテインメントをお見せいたします。まあね、世界大会に出たい出たいって言ってますけどね、
ここもう3年ぐらいずっと出れてないんで、今のままの上達のスピード、ステップの踏み方ではトップに行けないっちゅうことですよ。何かここで変えなきゃいけない。俺はやってやるよ、お前らもついてこいよ。堀高きチャーマンチェスターユナイテッド VS ボンバー、お願いいたします。さあまずは先制が大事だ。ゲームの入りから集中していきます。レッツグーグーグー。おっと、あ、チャンスです、チャンスです、チャンス。ここ決めるぞ。俺ね、このレート帯の人はね、と曲げてく、変えてくると思うんだよね。変えてこないね、変えてこないね、これね。もうこっち蹴るしかないよ、しょうがない。くそ、バカ野郎、邪魔。でもこれで相手のね、動きは分かった。あんまりね、こう駆け引きはしてこないよ。オッケーオッケーオッケー。サイド生かしたいね、サイドで。ここツートップで、そうツートップで潰したい。はい、真ん中空いてる、オッケー、来た。よく、お前なんでだよ。おい、負けたらいなくなるんだぞ、ビエラが。バイタル、バイタル閉めるよ、バイタル閉めるよ、オッケーオッケーオッケー、バイタル閉めるよ、オッケー。サイド生かしてもいい、サイド生かしてもいい。なんか怖い、なんか怖いよ。あ、オッケー、ナイスナイス、プレッシャー与えていこう、ナイス。いいよ、よくないよそれ。ちょっとビルドアップミスってる、ビルドアップミスってるよ。オッケーオッケーオッケー、ビエラがいなくなるんだぞお前ら。ちょっと待て、ナイス。ちょっと待て、ちょっと待て、落ち着け落ち着け、落ち着こう落ち着こう。終盤釣りたいね、ここね、終盤釣りたい。このね、追い越しが、ちょっとまだね、間に合ってないね。来た来た、決めろ絶対、よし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 、オッケーオッケーオッケー。奥ないよね、奥ない、オッケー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 、ナイス。これ押してるよ、押してるよ。で、ここでもう相手殺しちゃおう、相手の気持ち殺しちゃおう、これね、殺しちゃうぞ、わかった、殺しちゃうからね、これ。ここでシュート打たせない、ここでシュート打たせないよ。打たしたら、オッケー、マニキ、オッケーオッケー、いい、今だ、いけるいけるいけると思わせたらダメだから、この攻撃でね。あれ全然やべえなと、やべえなと思わせよう。はいはいはい、ここ逆、はい、あ、無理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 、耐えれるか。はい、これ1点1個、惜しい惜しい。これ決めてたら息のね、やっちゃってた、息ね、息のね、やっちゃってたよ。ここいっちゃう、ここでいっちゃう、ここでいっちゃう。ナイスナイスナイス、フリット、オフないよ、いやはい、いやお前さ、あと一歩ボール1個分ずれろよ。よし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 、押してる押してる。ここで1点取れるか取れないかで全然ガラッと変わるから、ここで1点押し切ったら相手は耐えられなかったと思う。でもここで逆に跳ね返されてもう1点取られたら、ここここ相手に取られたらいけるかもって思われるから、無理なら中入れよう。ナイスナイス、3段いいよ。別件走るかな、あ、これ抜ける。いや、ヨークがなんか今日反応悪いね。押してもダメなら引いてみたじゃないけど、若干こうボール持たして相手前のめりにするか。あ、こいつ後ろで回すんだっていうのちょっと思わせるか。来ないね、来ないね、オッケーオッケー、来ないね来ないね、はいはいはい、よーし、オッケー、ナイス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 、いいじゃん。はい、キックチェンジ、キックチェンジ行こう、もう打っちゃおう、打っちゃおう、はい、完璧だ、お前完璧、ルンメニゲ、オッケーオッケーオッケー。いや、さすがルンメニゲ、キーパーね、準備できなかったね、コース甘かったけど、この気持ちが良かったよね、今もう打って決めるんだっていうルンメニゲの気持ちが良かった。オッケーオッケー、悪くない悪くない、 2-0 ね、オッケー、いいよ、 6-4 で相手シュート枠ない、 1-1、 オッケー、よーし、じゃあこっからのプランは、70分までと1つと考えます。70分まで1つ、70分までに、追いつかれている場合はもう攻撃しなきゃいけない。で、2-1 の場合ちょっと難しいですね。 2-0 の場合はそのまま逃げ切ります。 2-1 の場合はちょっと厄介ですね、これね、うん、で、サイドから囲んでいく、囲んでいく、 OK、 ナイスナイス、はい、ここ狙っていく。で、中盤を越えて、ここでトラップで、あ、ここ事故っちゃったらここ狙っちゃうよと。で、落としたいな、後ろに、無理か、 OK、 OK、 OK、抜いちゃったんだ、それ、あ、いいんじゃない、
完璧でしょ。よく見てた、よく見てた。こっから最後まで集中、集中ね。うん、終わらせないよ、ここで。終わらせない、終わらせない。で、次またこの人にね、当たった時に、あの、もうマッチングした瞬間ね、あ、これ負けるわって思わせるぐらいの。そしたらこの一生頑張ればね、こっからの30分頑張れば、30分かな、うん、頑張れば次の90分が楽になるから。この人と当たった時のね、次の90分が楽になるから、そう、しっかり狙っていこう。オッケーオッケーオッケー。お、パス、えらいずれ方。焦ってるよね、焦ってる時の、ね、今の分かった。相手焦ってさ、縦パス狙ってきたでしょ。焦ってる時の相手の選択肢予想していく。ニュートラルの状態じゃないよ、相手も。飛んでこないとダメだよ。ちょっと待ってみたりとかね、じらしてみたり。ちょっと鬱陶しいだろうね。はい、奥狙って。はい、ワン、ツー。はい、浮かせて、ボーン。はい、終わり。オッケーオッケー。3分、ロスタイム3分。ここ守りきるよ。オッケー、ナイス、クリバリ。ここ足。ねえ、90分で逆疲れながらも、ここ足出るのがクリバリだよ。もう大好き。オッケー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 。ラスト、3本目。はい、どうする？おー、キッケって、はい、よいしょ。ということで、ありがとうございました。なんとかね、ビエラのあの首はゲットできました。このいかが動画でしたけども、いかがでしたでしょうか。楽しかったですかね。楽しかったらぜひ高評価お願いします。あとね、もっとこうした方がいいとか、こういうことが、あのルールとかがね、みんなも考えていただければ、それにね応じてシャマを強くするためのルールであれば全部採用しますので、どしどしコメントください。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。コメント、チャンネル登録よろしくお願いいたします。さようなら。バー